Welcome to Her Confidence Her Way podcast. This is a podcast for women who know that there is something burning inside of their heart and are ready for more. Hey, girlfriends, I am Emiko Rasmussen, your host and a founder of Her Way Collective. Together, we are breaking through our blocks that stop us from taking the next action. We don't just make everything all beautiful here, we are keeping it all real. There's no magic, no easy shortcut, and of course, no overnight success. But that is okay. We don't have to do this all alone. Are you ready to become limitless? Let's go. Hey, girlfriends, how are you doing? And thank you so much for listening to Her Confidence Her Way podcast. 皆さん、こんにちは。今日もこのポッドキャストを聞いてくれてどうもありがとうございます。My free community, Her Way Collective. So if you are not in that community, feel free to join. You can go to my website, www.herconfidenceherway.com, or you can come follow me on Instagram, where you can find the link to join this community. I come in and teach you guys about mindset that helps you to get the result that you want and just break through all the limiting beliefs that we have or you didn't know that you have. でね、もしもこのエピソードをもう聞いたっていう方、That's great! But guess what? Repetition. もうリピートして何度も何度も聞くことって大切なんです。Why? Because sometimes you miss things or sometimes you need to hear several times to really understand it, right? なので、もう毎回毎回こう聞くことってすごく大切なんです。I'm gonna remind you one more time. If you are not part of the members, make sure you join us, okay? Alright, please enjoy today's lesson. Let's go! Hi everyone! How are you doing? Hey, hey! It's Wednesday! で、いつもは Tuesday なんですけれども、今日てか今週から We're gonna switch the day to from Tuesday to Wednesday. Okay, so welcome girlfriends. How are you? It is Wednesday. I need to think about the title. いつもは Teaching Tuesday って言ってたんですけども、It's Wednesday. So I was thinking about maybe Wow Wednesday. Like, wow, I didn't think about that. もう皆さんに Wow, that was good. Wow, that was mind-blowing っていうふうに思ってもらいたいので、Maybe I'll do hashtag. Hashtag Wow Wednesday.ということでね、はい、水曜日に、これからも配信をしていきますので、子供のスケジュールとかもあって、で、ビジネスってもちろんその継続してやることとかって本当に大切なんですけれども、でもやっぱりビジネス、自分でビジネスをやるって、for what reason? 自分はどうしてビジネスをやってるのかっていうふうに考えたときに、私の中では本当に大切なのは、もう本当に it's a freedom, right?Freedom of time, freedom of location, freedom of choice, freedom of finance, right? もう全て freedom です。So that means I'm the CEO of my own company. So I get to choose when I want to show up. So it is okay. It is okay for you to pick the date as well. Okay? で、今日のタイトルなんですけども、戦略は全て効果があるっていう話をします。Okay? で、私のことをもうすでによく知っている人は、このチームが戦略すべて効果あるってどういうことって思うかもしれないんですけれども Let me tell you, ビジネスは戦略がないとビジネスっていうのははっきりできません Okay? But そこの次の But の部分なんですでも戦略だけやってもビジネスは成長しないOkay? だからもうすでに私の受講生さんだったりこのコミュニティにずっと長く、メンバーで、ね、いてくれる方は Magic Number っていうの分かりますよね Let's bring that magic number、okay? で、リプレイで見てる方は Let's do hashtag replay hashtag replay と書いてこのコミュニティなら分かるはずです What is the magic number? What's the magic number? ちょっと個人的にはマジックナンバーがの比率がもうちょっと高い場合もあるかもしれないんですけども、マジックナンバーがあるんですね。で、それはもう私が今から言うと、It's 80-20. Okay?
80% is mindset. マインドセットが 80%。20% is strategy. で、これってもう私と一緒にビジネスのプログラムだったりを勉強している方はもう痛いほどわかると思うし、実際にすでにビジネスをやっている方はここの部分がすごくすでにすごくわかると思うんですね。Oh, hello! It's so funny. I can't see your name. You know what? あのね、ストリームヤード最近変わったんですね。Oh, here's an update for you. もしもストリームヤードで使ってる人で、まだ水曜日にお引っ越しました。ストリームヤードで、知らなかったこと、知らなかったっていうか、つい最近アップデートされたのか、もしかしたら皆さんね、使ってる人で知らないかもしれないんですけども、ストリームヤードって全然関係ない。But、that's okay, strategy, right? ストリームヤードって、今まではずっとね、ライブでのストリーミングはできたんだけれども、pre-recorded live version、なんていうの ?pre-recorded、録画をライブでリリースすること。でももちろんそれはできたんですよ。昔からできたんだけれども、何が変わったかっていうと、もしも録画のものをライブしたかったら、だから例えば私だったら今日4時、私のところカリフォルニア4時半なんですけども、もしも4時半にライブで自分の撮ったビデオを、ライブ配信したい場合は、自分で4時半にスタートって押さなきゃいけなかったんですけども、それがストリームヤード変わって、ライブで例えばじゃあ今日バケーション、自分がバケーションにいるから、ライブで実際には本当に生でっていうのはできないけれども、先にレコーディング、プリレコードしておいて、それをスケジュールかな、スケジュールでこのライブ配信みたいにすることっていうのがね、できるんですね。だからもしも、ストリームヤードを使ってる人で、例えば本当にやっぱね、自分のビジネスオーナーだから、自分でスケジュールも作るわけだし、タイムフリーダム、ロケーションフリーダム、right? So you can go anywhere, you can work from anywhere.Right? From anytime you want. ってことは、やっぱりバケーションとかね、家族でどこかに出かけてるとか、子供のパフォーマンスがあるとかもいろいろあったときに、そう、予約配信ができます。はい。なので、もしね、やったことない人とか、ぜひぜひ試してみてください。一応、ストリームヤードも、一応、なんだろう、こう、押しているのが、必ずこういうふうに、ライブでね、配信するっていうのがもちろん大切なんですけども、だからもしも、ライブ配信を、録画でやる場合は、録画のところで一言、はっきりと皆さんに、今日はライブで、出てるんですけれども、これは録画ですっていうように、しっかりとね、冒頭でお伝えするのが一番いいのかなっていうふうに思います。そうじゃないとね、せっかくコメントとかくれているのに、なんか無視してるみたいな風になっちゃうと思うので、はい。そうなんです。Welcome, 美咲さん、Thank you. もしもね、名前をクリックしていただければ、そう。今まで幸子さんの名前見えてたんだけども、幸子さん。でも見えなくなってしまった。美咲さん見えます。Welcome, 由美さん、Welcome. これはどっちだろう、わからない。そう。うん、もう一回一応名前クリックしてみてください。OK! で、今日の話はそのマジックナンバー、right? 戦略は全て効果があるんです。It all works. Like, I'm telling you.Every single strategies, it all work. 本当にもうすべて it works. 本当にすべては効果があります。だから、なんか例えば SNS の集客コーチが何とかしてこういうふうにしたら効果、なんかこうなりますよとか、ビジネスコーチがなんかこういうことやったらこうなりますよって言いますよね。Yeah, sure. で、なんでその人たちがそういうのを教えているかっていうと、もちろんその戦略が、その方たちのビジネスの成長で、work しているから、work してるけど、日本語でうまく言うなんて言ったらいいんだろう。その戦略が、効果的に、ね、結果を呼んでいるから、それをもちろん教えているわけですよね。I'm the same way. 私も全く同じです。Okay?で、今日ちょっとスライドがあるので、もしもね、これ、ポッドキャストでもレコード、聞けますので、もしも、ポッドキャストで聞いてる方は、で、このスライドが見たい方は、ね、ぜひ、この Her Way Collective の、Facebook の無料コミュニティに来ていただけるといいんですけれども、OK, so, I have, let's see. Yeah. OK, so, maybe this. So, strategy. ね、Web strategy ですよね。で、本当にいろいろありましたか？皆さんの中でも、ね、こんな戦略聞いたこと、何かをしたら良くも悪くも何か必ず出ます。Yeah, exactly, right? You're at the next level. そう、良くもね、悪くも結果で出てきますよね。そう。結果が出なかったも、それもフィードバックですもんね、結果です。Yeah, you're at the next level, girl.OK. で、例えばね、
聞いたことあると思いますよ。これもフォロワーを増やすコツ聞いたことありますね、おそらく。これちなみに全部 SNS に載っている日本の、別に日本のそのビジネスコーチをけなすとかそういうこと言ってるんじゃなくて、一般に出てるね、言葉ですよ、を拾ってきました。Okay? エンゲージを上げる方法、ターゲットの分析の仕方、ニッチダウン、インスタグラムのリールの戦略、セルフブランディング、写真の撮り方、これね、なんだっけな、名前がなんかね、ちょっと面白かったんだけど、ちょっとその部分を省いたんですよね。あ、誰からにも振り向いてもらえる写真の撮り方だったかな、わかんないけど、ちょっとその部分はちょっと省かせてもらいました。寝ていても売れる自動化の仕方だったりね、差別化の戦略だったりね、コンテンツの戦略、SNS の集客方法、多分ね、この辺皆さん気になるところですね、フォロワーの分析、キャンバの裏技、競合の分析、売れる文章の書き方、どうです？皆さん多分ね、SNS でもたくさん、特にビジネスを始めている方、そしてこれから始めたいなと思ってる人はね、やっぱこういう言葉、惹かれますよね。You should be doing that. もちろん、戦略ってやるべきっていうか、戦略なしでビジネスやっても伸びないから、こういうのも本当に大切です。本当に大切です。Okay? でも、ただね、そのコーチとか、その先生、講師さんが言ったこと、これをね、そのままコピーで、これをこういうふうにやるといいよとか、あとはネットワークマーケティングに入ってる方もそうだと思うけど、ネットワークマーケティングで、その、よく売れてる、レプレゼンティブ、コンサルタントの方とか、ね、なんていうの、こう、売り上げが高い人たちが多分こう、ミーティングに来て、どういうふうにして、right? How? どういうふうにして、売れてるんですかとか、どういうふうにしてメッセージを送ってるんですかってね、今ここで見てる人は多分、今ネットワークマーケティングやってないかな。で、その、How ですよね。で、聞きたくって、しかもその、売り上げを上げてる人たちも、こういうメッセージ書いてますとか、こういうふうにやってるんですって言って、What's gonna happen next? そしたらそれを、特にネットワークマーケティングの方は、コピーペーストして、それをそのままこの DM に載せますよね。インスタグラムの DM に。So, that strategy, その戦略、その文章は、it works for that person. その人にはワークしているんだけれども、でもじゃあ自分が実際にやった時には、ワークしなかった。効果、結果が出なかった。または、コーチエミが、じゃあ、ニッチダウンの方法はこういうふうにやるんですよ。教えてますよね、ニッチダウンの方法。こういうふうにして、こういうふうにして、こういうふうにしてやるんですよ。やったけど結果が出なかった。Okay? または、コンテンツの戦略。これもね、もうすでに一回トレーニングやってるけど、また今月、プログラムの受講生さんにはまた今月ね、コンテンツだったり、メッセージングっていうところ、ちょっと力を入れたいんですけれども、コンテンツの戦略。Right? コーチエミがこういうふうにしたからって、こういうふうに書いてみた。Right?It works for me, but it doesn't work for you. Why? どうしてその戦略がそのコーチさんだったり、そのネットワークマーケティングでめちゃめちゃ売れてる人とか、そういう人には work する、その結果が出るんだけれども、その戦略を使うと結果が出るんだけれども、どうして私が、まあね、皆さんの中でね、そのトライしても結果が出ない。Why?What do you think? Why do you think it does not work? どうして結果が出ないのでしょう。で、多分受講生さんの中でね、もうHer Result Inside Out の Her Result シリーズをやってる人は多分わかると思うんですけれども、ここをね、私なんでもっと早く誰かが教えてくれなかったんだろうと私すっごく思うんですね。4年間私はサイドでビジネスをやってきました。2020年になって、2019年の10月に私は今までもずっと10年以上、コーポレートの、こう、なんつうの、企業、普通、企業家の、エントプレニアじゃなくて、コーポレート、ね、コーポレートのサラリーマンっていうのかな、ね、キャリアウーマンとして、で15年間以上ずっと働いていて、で、私のその最後の会社になってもう10年以上働いてたところですよ。で、そこにいながら、まあ、サイドでね、4年ぐらいだから、まあ、進み具合も遅いわけなんですけれども、できるキャ、キャバっていう日本語でも言いますよね。だから、すごいちっちゃいから、なかなか進まないわけなんですけれども、まあ、2020年になって、ね、ビジネスを始めて、
こういう戦略だとかっていうのもやっているんですけれども、私もこういうものを使ってやってきたけれども、なんでもっともっと早くにこういう、なんだろうな、この私が伝えてることって、要するにその外側のことだけやっても伝わな、あの結果っていうのは出なくて、そうじゃなくて、それは自分の内側の部分、特に頭の中のマインセット、 It's a paradigm shift、 まあパラダイムシフトっていうのはまたあの、ね、別のレッスンもやらないとまだわからない人もいるかもしれないです、知れないんですけど、要するに頭の中のマインドの作り方っていうのをしっかりと理解して、それの、まあね、多分ここにいる人は多分もう分かるかもしれないんですけども、It's a subconscious and subconscious, right? だから顕在意識と潜在意識の部分があって、で、私たちの行動の結果っていうのは、ほぼ 90% っていうのは、もうその subconscious level、subconscious の潜在意識、その、ね、下の部分ですよ。下のこの、こっち、これ、この顔でマインドがあったとしたら、上の部分がこの thinking mind ね、考えるマインド。で、subconscious っていうのがもう全てもう埋められた、だから私たちの脳って本当にこの Earth、地球、土みたいで、何でも埋められた種をそのままそのまま、いいお花も悪いお花も植えられたらそのままお花が咲くわけなんですよ。咲くわけなんですね。だから、なんて言うんだろう、こう、外からのノイズがあったり、この人たちもすでにこういう風になっているとかね、そういうのを見て思うわけですよね。他人と比べて、自分なんてまだまだだとかっていうのも、本当にそういう考えをこう埋め込んで埋め込んで埋め込んでいる状態で、ね、その考え方の癖とかっていうのがあって、まあそれはまた後で説明しますけれども、そのままの状態で、このストラテジー、ね、フォロワーを増やすと2だったりとか、それをやっても結局今のそのなんていうなら、このまだねマインドセットの部分のところしっかりと分かっていない人だったり、自分のそのインナーワーク、内側からのワークっていうのをまだまだやっていない、ビジネスオーナー、これからビジネスをやりたいと思ってる人たち、そこの部分をしっかりと分かってなくて、でしかもその私たちの頭の中には、これ私たちはノイジールームメイトって呼んでるんですけども、うるさいルームメイト、ね、あのルームメイト多分通じますよね、お部屋の中で一緒に同居しているルームメイトが いるわけなんですよ。だから何かをやろうとしてもどうせ無理だったり、いやそんなこと言ったってできるわけないじゃんとか、だから例えばなんかインスタグラムのじゃあリールをね、今リールがすごく熱いからリールをやろうとか、インスタグラムのトップの人がこれからはもうインスタグラムはただ単の写真をシェアするプラットフォームじゃないって言いましたよね。そしたらもう一気に今度 SNS の集客を教えてるコーチたちはもう本当にもうビデオがもう来る、もうビデオが来るなんてもう何年も前から言ってるんですよ。それはもう5年、私がもうビジネス始めた時からもそれは言われてたわけなんですよね。もうライブでビデオ配信、ライブ配信ができない人もビジネスは伸びないっていうふうにも、もう私のコーチもずっとずっと昔のコーチも言われてたし、はい、だからもうビジネスはビデオは欠かせないものなんですよね、戦略の中で。で、どうしてじゃあビデオが大切かとか、ちょっとそこまで説明するとこのレッスンがめちゃめちゃ長いものになっちゃうので、ちょっと今回は説明しないけれども、ビジネスをやってる、プログラムをやってる人は分かると思います。簡単に言うと、No Love Trust、right? No Love Trust。I know this person。この人のことはすごくよく知ってるし、I love her。すごいこの人大好きだし、I can trust her。この人すごく信用できる。で、そのポイントを稼ぐには、やっぱり一番ビデオがいいわけですよね。ただ単に綺麗な投稿だけシェアしてても意味がないですよね。分からないですよね、その人のことが。Right? だからじゃあ、例えばね、私が、インスタグラムでね、リールの戦略っていうので、リールをやるとね、今はすごくリーチが高くてっていうお話しますよね。でも、結局自分の中で、自分の中のノイジールームメイトが、いや、そんなさ、リールなんてやったって人に笑われるだけだよとか、いや、私、テクオンチだからできないとか、いや全然こんな未完成なの、もう全然完璧じゃないからこんなのも世の中に出せないだとかね、そんなようなマインドの、なんかその頭の中のノイジールームメイトがそんなストーリーをしてたりとか、あと例えばもう自分の中にあるパラダイムで、パラダイムっていうのは It's a set of belief、right? だからその自分の
思考の癖だったりとか、その考え方であったりとかっていうところなんですね。だからその考え方とかでもすぐに、いやもうあの私はもう何でもいいですよ、まだ年取っちゃってるからとか、私は何とかだからとかっていう、私はまだまだ全然、I don't know anything、like、私は綺麗じゃないからとか何でもいいんだけども、だからできないみたいな、私は何とかだからできないっていうストーリーがこの頭の中にあったら、結局コーチエミが私がインスタグラムのストーリーの戦略今やると一番いいですよって説明しても、What's gonna happen next? You won't do it. やらないわけなんですよ。で、これは前の、レッスンでも、別のレッスンでもお話ししている、knowing and doing gap. I know I should do this.、ね、これをやった方が今はいいっていうの分かってるんだけれども、but I can't do it. できない。Why? どうしてできないか。この間にはギャップがあって、そのギャップ、なんでギャップがあるかっていうと、これは別に自分がバカだからとか、自分がなんとかだからそうじゃなくて、It's all about, it's up in here. 自分の中のそのパラダイムで、なぜか知らないけど自分が制限をしてしまってるわけですね。Does that make sense to you? Are you guys following me? で、じゃあそのパラダイムっていうのは何かっていうところなんですけども、で、さっき言ったように It's a set of belief, right? その It's a set 考え方のセットなんですよ、要するに考え方のセット。で、だからその自分の behavior 態度だったりとか、habit 癖、とかで、それがだから本当に私たちのがこう経験している毎日のライフとか結果っていうのは、たまたま偶然になったとかじゃなくて、We are the one who's creating, right? 私たちの考え方で、その結果っていうのが生まれてくるわけですよね。だから、このビジネス、私、例えばね、私だったら、あ、いいよね、エミちゃん、ラッキーだよね、もう前々からビジネスやっててさ、いや、ラックなんて全然ないんですよ。There's no luck for me.There's absolutely no luck. It's my intention, my persistence. もう絶対に私も諦めないっていうものとか、自分のミッション、ビジョンだったりもあるし、It's the hard work that I did. 結果が出なくても、フォロワーさんが増えなくても、ポッドキャストをやって誰も聞いてくれなくても、I kept going, right? で、だからそのためには、だからなんていうの、この、そういうものが過去にあって、で、自分は何をやりたいっていうのが分かっていたから、そこ、自分はもうすでにそこにいるっていう状況で、私は今までの行動をしてきたわけです。Okay? So now I have what I have, but it's not because of my luck. ただのラックで、ただの幸運で、幸運で引き寄せたとか全然ないです。Everything is all intentional. I worked hard on this.Okay? だからただただラッキーで どこかの、ね、ポッドキャストでなんか出させてもらってラッキーとか全然違うし、まあ、これ以前、まあ、ここで、ね、見ていただいてる幸子さん、先週は幸子さんをインタビューしたんですけれども、まず初めに私がやったことっていうのは、一人じゃ絶対にフォロワーさんっていうのは増えないっていうのが分かっていたからこそ、自分でね、もうすでにポッドキャストをもうすでに当時にはもうすでに本当にもうたくさんのリスナーさんがいるポッドキャストの人に、私は自分からピッチしたわけですよね。ただ単に誰かが見つけてくれて、ぜひ来てくださいとか、そんなこと言われたんじゃないですよ。I created the opportunity, right? 自分でその機会をゲットしに行ったわけですよね。で、多分皆さんの中で次こういったものが、いや、でもそれはコーチエミだからできるよね。コーチエミだからできるよね。That's your limit already. もしもそういうふうに頭の中で皆さん思った人、それはさ、コーチ意味だからそういうことできるんでしょと思った方、それは皆さんがまた自分の中で伝えてる制限ですよね。That's your limit. だからそういう時は、Well, if she can do it, I can do it too. You and I are no difference. 私も皆さんも別に何にも違いっていうのはないです。全く。We are human beings. We have a heart.Right? You're human beings. The difference though. 違い、じゃあ違いは何か。It's all in here. You can see it. The way how I think. The way how I act. Where I put the attention. で、これがまさにここなんです。この A です。Awareness, Assumption, Action, Attention, and
attitude. Okay? で、これはすべてあの、私も自分のコーチがいて、で、コーチのメンターもいて、その私もメンターさんからこう学んでいるものです。Okay? だから私が勝手にクリエイトしたというか、もちろん私も教えてもらってる人から、これを教えてもらったときに、私すごく思ったんですよね。気づかないけどこれ私やってたなって思ったんですよ。気づかないけどやっていた。で、多分、まあもちろんどこかね、ちょくちょくポッドキャストとかも聞いてたし、私はすごく、personal development junkie なんですね。これなんていうの？こう自己啓発とかセルフヘルプとかね。うん。それ、そういうのがもう大好きで、もう暇があればもうずっとそういうポッドキャストを聞いてたんで、多分おそらくそういうピース、ね、ちっちゃなピースをこう集めて、ガラクタのように集めてきたんだと思う。もうパーソナルデベロップメントジャーニーなんて私はもう10年以上です。でもそのジャーニーを始めたのも私が自信があってから始めたんじゃないんですよね。That there's no.なんでそれを始めたかっていうと、私自信がなかったから。自信がなくって、もう自分もオフィスでも英語が話せないとかっていうので、もう本当に透明人間になってすっごく苦労して、英語が話せないっていうのをすごく言い訳にして、もう多くのオポチュニティね、機会を伸ばして、どれだけ自分を、価値を下げてきたか、どれだけ自分をなんか、なんて言うんだろう、卑下してきたか。どれだけ自信なくずっと過ごしてきたか Right? まあそんな過去があるからこそ、私はその自分の自己成長っていうののジャーニーを目指したわけですよね。で、そんで今があるんですけども、そのジャーニーをやっていくうちに、私もこういう、このね、A の部分、A のね、この部分っていうのを集めてきたわけなんですね。じゃあそれが何かっていうのをちょっとお話ししますね。Okay. Yeah.じゃあそれが何か、これ受講生の方ならすごくわかると思います。First one, awareness. Awareness っていうのは、やばい、日本語でなんて きれいにごめんなさい。英語ができる方、ぜひコメントにちょ説明、訳を書いていただけるといいんですけども、こう、aware って自分がこう気にしているんですよね。こう、I'm aware なんていうのか、日本の人なんてすごくここはね、空気読むの上手な人たくさんいるから、もう、本当に空気を読むっていう、空気を読むだから、外に向かって空気を読むのはみんな上手なんですけども、みんなが上手じゃないのは、自分に対しての、こう、意識だったりとか、こう、自分に対しての、こう、思ってる。何を今思っているんだろう。どんなストーリーを今自分に伝えちゃってるんだろう。どんな制限が今あるんだろう。どんなに今もノイズルームメイトがもううるさいほどもう制限かけてるんだろう。どんなにですよね。外じゃない。空気読むのは上手な日本人だけど、私たち自分の空気読めてないみたいな。わかります ?Okay? So the first one is awareness. Okay? First one is awareness. Second one. Assumption. もうね、これもみんな上手にやってるんですよ。Assumption. 上手にやってる。Assumption これ何て言いますか日本語で。やばい。Assume. Oh my gosh. Assumption. Assumption. Someone help. Assumption. Be aware. So, be aware. So, 気にする。ありがとうございます。So, how about the next one? Assumption. お願いします。期待する?期待するって言わないか。So, expectation ね。Assume. I assume.あ、これは予約配信ではないです。生配信です。はい、茜さん、thank you so much for your comment. Just in case, if you're wondering. Okay, assumption じゃないって言うんだろう。こう、oh my gosh, もうね、日本が出てこないってやばいですね。まあ、でもここの人多分英語わかると思うので、誰かがこう言葉出してくれたら、それ拾います。Right? We assume, right? で、私たちがやっていることっていうのは、ほぼ全てが新しいことですよね。新しい。思い込みありがとうございます。Thank you. 思い込み。Okay? で、私たちもこれもう上手にやってるんですよ。But. ここに But. でも、思い込みも、Okay? 悪い思い込みばっかり上手にみんなできてるんですよね。勝手に、例えばね、じゃあ何かオファーしますよね。自分のサービスをオファーするだったりとか、何か投稿をし、まあ、投稿のところはあれだけど、うん、何かじゃあオファーをしますだったり、何かじゃあ誰かに、ネットワークマーケティングの方とかでもいいんだけど、メッセージを送りますですよね。Okay? Assumption. で、勝手に思い込むのが、あ、この人また、例えば返事が来なかったりとかね、
サービスでこう何かオファーをしたときに何も返事が来なかったときに、絶対まず一番目に来るのが、あ、この人私のこと好きじゃないんだ。あ、この人私のサービスに興味ないんだ。あ、この人なんとかなんだ。Right? That this happened all the time. 私も昔は全然そのアサムション。今はもう私、I assume nothing. I assume that everything is all gonna work perfectly. もうこれは私のアサムションです。Okay? もうここに来るまでは私の過去があるから、私の過去の話をすると、例えばね、面接の時とか。私がコーポレートで働いているときに、もういろんなね、面接をするわけですよね。その別の会社で面接するだったりとか、自分のプロモーションでね、次の、ポジションでね、面接するだったりとか、いろいろありますよね。面接でその答えを返して、で、その人のなんか顔色、ね、アウェアネスです。空気読むの上手だから顔色見てて、もう勝手に、あ、この人私の今の答え好きじゃなかったんだ、みたいな。やってるし。で、なんか、あと、お返事いつまでに返しますからとかって、そんでお返事が来ないと、やっぱダメだったんだ。とかね。We assume the worst case scenario. We assume worst case scenario. Why? It's because of your paradigm. 自分のパラダイムのノイズルームメイトがもう、私たちがもうずっと癖でやってきたから。で、わかりますよ。Human being。私たち人間はこの、あれなんですよ。こう、守ってあげたいわけなんですよ。だから、ノイジールメイトっていつも意地悪なんじゃなくて、守ってあげたいわけなんですよね。でも、守ってあげたいから、期待して、あんまり期待して、その期待の結果が来なかったら残念で悲しいから、だからこそ、もうダメ元で、ダメなことも言いません。ダメ元でって言葉ありますよね。もう、私絶対ダメ元なんて、もう言葉に絶対もうボキャブラリーの中からもうアウトです。もうそんなこと私も言わないです。でも、多分皆さんの中ではそのダメ元での方がいいんですよね。安心の It's safe. So we're protecting ourselves. So I get it. I understand. でも、そんなダメ元なんかのところから行動をしていると何が起こるかっていうと、結局そのね、結果、どうせやってもダメなんだけれども、とりあえずやってみようっていうので、エネルギーのレベル、エナジーレベルだって低いし、結局自分の中のThinking ね、思考があって、そこから生まれてくる feeling があって、そこからの態度、right? おそらく全力でやらなかったりだとか、あとは、なんだろうな、こう、やっぱり結局はその他人の目を気にしながらやっていたから、結局メッセージのところでも、うまく伝えられなかったとかね、いろいろ出てくるわけですよね。So it's assumption. So, you assume nothing. だからその思い込みを全くダメ元でお聞きするんですかとよく聞いてました。もう絶対それやめてください。もう。ダメ元だからもうダメ。あ、もうじゃあ別に、例えばね、じゃあ今これあかねさんの、コメントなんですけども、ダメ元でお聞きするんですがって、多分じゃあ私があかねさんからこういうふうに来ますよね。そんで私が例えばそこまであかねさんのことを知らなかったりとか、OK。I'm gonna tell you。あかねさん私の受講生さんだから言うけど、こういう言葉って特にアメリカの人がね、I know you're gonna say no, but this is exactly, I know you're gonna say no, but I'm just gonna ask you anyways, right? If you ask me that, well, if you think that I'm gonna say no, then why do I need to listen to your whatever the thing? Because it's not even worth for me to listen, right?ダメ元でフェを前提で、そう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 、ダメ。なんかどうせやっても結果が出ないけども、とりあえず、なんていうのかな。とりあえずやればいいかもしれないけど、とりあえずやってみてそこからの結果を見る。そうじゃなくって、その、もうダメ、I'm gonna get the no or fat fail, right? だから、これ多分英語にするともっとすごい、ね、日本語だと綺麗になって、あれかもしれない、なんかすごく優しいかもしれないけど、英語だと、I know it's gonna work, but I'm just gonna ask you anyways. I know you're gonna say no, but I'm gonna ask you anyways. I know this is not really a worth thing, but I'm gonna ask you anyways. I am sorry I'm bothering you. The things that I'm about to ask you is really horrible, but I'm gonna ask you anyways. そう、それがね、わかります？聞こえます？多分本当に英語にすると多分、英語がわかる人だなと、これやばいと思いません？ダメ元で、だからダメ元で聞くんだったら、ダメだと思ってるんだったらもう聞かないでって私は思います。Okay? And I'm telling you because I know you. 美咲さん、私何かやるときそこまで考えないか。Oh, that's good. It's better. So you assume nothing. So don't assume anything. Okay? Assumption, 思い込みで、もしも、
いいことがまだね、そのなんかこれをやったら私は絶対できるとか、もう他の人だってすでに成功例があるんだから私もそこにまで行く。Maybe it's not gonna be today, but that's okay. I'm on my way. 私は今回結果が出ないとしても、そういうふうに思ってほしくないけれどもね。いきなりI'm already this person って、そういうふうにいきなりそこに行くのっていうのに難しいわけです。これは inner work, inner work だからね。すぐにやってできるわけじゃないですよ。覚えてくださいね。だから、私だったらもうすでに自分はこういう状態でこういう風になっている状態でそこから全てを考えるアクション行動に移すわけなんですけども、まあ、そういうのがまだできない人っていうのはいいんですよ。そのアッスームその思い込みのところでその全てがもうパーフェクトにこうできている、まあ、パーフェクトって言葉好きじゃないけど、で自分の思い通りに結果がなっているっていうところを想像してね、assume. そこを想像することが一番ベストだけど、まずそこに行けない人、then you assume nothing, like zero, neutral. Don't assume anything bad, but don't assume anything good. Just be neutral, if anything. Okay? 最近おかげさまでお客様がどうしたら利益を得るかと自分が何をしたいかにフォーカスができるようになってきたと思います。みさきさん。Yes, exactly, right?そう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 。そう、フォーカス、自分が何をしたいかにフォーカスができる。Exactly, そのフォーカスですよね。It's attention, I can skip this one. So action, I'll come back to action, but attention, right? 自分の attention. We are where our attention is, right? We are where our attention is. Our result is a direct result of our attention. Okay?ちょっとこれ英語でキャッチできる方いたら We are where our attention is and our result is a direct result of where our attention is. Okay? だから美咲さんの中では自分が何をしたいかっていうところにしっかりとフォーカス、だから他人がどう思われるかとかっていうところにそこにはもうフォーカスをしていないわけですよね、うん、で、だから他の人はこうやってやってるから私もこういうふうにしようかなとかじゃなくて自分のお客様のことをしっかりと考えて So your focusYou're like laser focused, right? You are not comparing with any other people. Like it's tightly closed. You're protecting your focus, right? で、だからまさにこのアテンションっていうのは本当にそこで、ね、自分がどこにアテンションするかっていうのもしっかりと理解したから、自分が自分の頭の中でアサンプションとか、このパラダイムだと大体どうせやっても無理っていう言葉がまず初めに出てくると思います。まだまだ皆さんね。私だって出てくる時だっていっぱいありますよ。もうそういう時もキャンセル、はい、キャンセルするんですけれども、その時にね、conscious のその thinking mind のことを全くその thinking、考えるっていうことをしないでもそのままの思考の癖、ね、habit、習慣だから、習慣っていうのは考えなくてもできることが習慣ですよね。朝起きても考えなくても歯を磨くことができる。That's your habit, right?だから皆さんもその考える隙間もなくどうせやっても無理。right? そしたら今度何が起こると思います ?So think, right? そこ、どうせやっても無理っていうその思考が出てきたら、今度はその中のアテンションで、やったら無理だって思うものに今度もうずっとペイアテンションするわけなんです。アテンションを注ぐわけなんですよ。注意を注ぐ。うん。すべてのそのアテンション、フォーカス、もうすべてはもうその、できないところだったり、ネガティブなところだったり、まあ、過去はこうだったからです。過去は過去なんですよ。But the version of you last year is different, right? I hope you're different. ね。でも全く何もこのインナーワークをしないで、ただ単にこう、ストラテジー、だから本当にこう扉を開けるのに、こうただ単に押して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 やって別にinner workの部分をやらなかったら、もしかしたら過去と同じ状態かもしれないけれども、If you're working on your inner, right? 自分のマインドセットの部分とかね、自分の自己啓発というか自分の、自分を伸ばす。でね、私のこの自分を伸ばすって、私の自分を伸ばすっていうのは、どれだけ自分の true,self 自分のソウルとコネクトできるかっていうことを言ってるんですよ。だから、なんか、全く別の人になるんじゃなくて、自分の true soul 自分のハートにしっかりとコネクトして、自分のハート、自分の魂、自分のソウル、何でもいいですよ。自分の中でしっくりするもの。ね、まあ、中には、higher self とかっていうのでも、しっくりくる人もいるかもしれないけど、私たちが成長するっていうのは、その、なんか別の人になって成長するんじゃなくて、自分の、その、ハート、ソウル、
スピリットナノメイズにコネクトして、そこで自分のうるさいルームメイトを追い出して、本来の自分の声、本来の自分のデザイアね、自分の欲しいものっていうのにしっかりとコネクトできて、そこから成長するっていうことは、要するに成長って考えると、なんて言うんだろうな、こうなんか上に伸びるっていう感じするけども、自分が成長するっていうのは、その自分の声を聞いてるから、本当の自分、自分本当にありたい自分にこう伸びるというか、本当にだから go deeper すると、私はなんか上に伸びるというか、この心のもっと奥底に自分がリーチできるっていうふうに私は考えてるんですね。Okay? だからその自分がどれだけ自分の声をもっとしっかりと聞いて、自分のデザイアね、自分が欲しいと思っているものをしっかりと理解できるか、right? どんな結果が欲しいか、right? だからそれができていない状態だと、おそらくそのアテンションする場所っていうのは、おそらく前と同じところを見ている。だから物の見方が変わると、その物が、物自体が本当に変わってくるっていう、すごく有名なクォートがあるんですけど、まさにそれなんですよ。Okay? で、さっきちょっと飛ばしたそのアクション、right? アクション、行動。行動だって、例えばね、この行動、全部 do ですよね。この行動、ここにこの、あ、ちょっと皆さん見えないな。この行動、do, do, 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 right? アクション。We still have to take action. やらなきゃいけないわけなんですよ、こういうのも。Right? でも、アクションっていうのは、どうして私たちの行動って出るかって考えてほしいんですけども、普通にね、これ、全然なんだろう、そういうスピリチュアルとかそういうことじゃなくて、普通に考えてほしいんだけども、行動するには何が必要かって言ったら、私たちのブレインですよね。この手が、右手が動くのって、まあ私はほぼ無意識でやってるのかもしれないけど、自分の中で右手を動かしたいから右手を動かしている。Right? 今私が話しているのも、自分の中で物事を考えて言葉に出しているわけですよね。Everything is coming from here. Okay?体に、人間の私たちの手とか体とか全ては、これは私たちが所有しているものですよね。Okay? 所有しているもの。だからコマンド、命令、司令塔、何でもいい。だから私たちがキャプテン of our mind、 マインドのキャプテンにならなきゃいけないんですよ。Okay? だからそのキャプテンの主導この舵をノイジールームメイトに取られてたら、何が起こるかっていうと、行動のところも、どうせやったって無理だよねとか、いやそんなことやってさ、結果が出なかったら恥ずかしいとか、結果が出なくてなんとかだったら傷つく、だったらやらない方がいい。 No action, game over、right? または There's gonna be fear、 どうしようこういうふうにやったらなんか嫌われる、 hate アンチメッセージ、コメント来たらどうしようとか、ヘイトメッセージ来たらどうしようとか、right? The fear. Usually if you do the fear, what's gonna happen? You probably don't do it. やらないですよね。いくらこの戦略全部、例えば誰かのいろんなコーチからもういろいろ学んで、このバーってこういう戦略バーって、分かってても、if there's a fear, probably you're not gonna do it. Or, やったとしても、こうなんか、いや、こういう風な言い方したら嫌われちゃうかもしれないから、だからもうちょっと、いや、もうちょっと丸く書こう、もうちょっと綺麗に書こうとかね。そんなことしたらメッセージが甘いくなって伝わらないですよね。It's lukewarm. 生ぬるくて美味しくないんですよね。食べ物と同じですよね。コーヒーと同じですよね。コーヒー、if it's ice, then make it really ice, icy cold, or make it really hot. No one wants the lukewarm coffee, or no one wants the lukewarm soup, right? まあ、猫舌の人も出るかもしれないけど、right? It's the same thing.京子さん、自分のお客様のことを第一に考えてるなら、他のそう余計なことに時間を費やす暇はありませんね。Yeah, exactly. There you go. そうなんですよ。Great job, 京子さん。そうです、そうです。そう。で、でも逆に考えると、その他のね、余計なことに時間、他人のこと気にしたりとか、他の余計なことに時間を費やしちゃったら、今度は自分のお客様のことを第一に考える暇がなくなっちゃう。right? I'm twisting it. That's crazy, right? Yeah. Okay. The last one is attitude. これもちっちゃいことだけども、私は多分言いましたよね。どこかのポッドキャストで言ったのかな。
positive attitude. 私のね、娘がなんかアメリカの、日本でもあるかな、アメリカの学校ってなんかなんとかアワード、なんとかアワードみたいなのたくさんやるわけなんですよ。あのセメスターの終わりとかに。で、いろいろあるんですよね。なんか、math wizard って、だから、数学が上手じゃないか、一番上達した、じゃなくて、優れている math wizard、math の、数学の魔女みたいなの。とか、the spelling bee ね、スペリングがすごく上手だとか、what is the other one? で、なんか、文章が上手に書ける、なんか、ライターみたいな文章が上手に書けるアワードだったりとか、あともう一個あるのが、こう、すごく伸びた。なんか前回は全然できなかったけれども、すごくあなたは伸びました。なんか言って頑張ったでしょうみたいな感じのことね、あるんですけども、私の娘がもらうね、アワードって、いつも、なんか、what is it? is it ray? Ray of sunshine だったりとか、a positive attitude award だったりとかなんですよ。で、私ね、親として、まずアワードをこうもらえる、いただけることっていうのはすごい感謝なんだけど、結局ね、私にもね、ノイズイルメイトがまだ残ってたんですよ。いや、こんなアワードってさ、要するにアカデミックじゃないよね、とか、思ったんですね。でも本当に今考えると、それが一番、そういうアワードほど本当に、大切なんだよねっていうことに私は今気づくんですよね。どんな時でも、どんな辛い時でも、ポジティブアリチュードで、まあもちろん傷つくこととかはあるから、そういうのはやっちゃダメとか、私はそういうふうに言ってないんですよ。人間だから傷つくことがあるし、悲しくなるし、ね、落ち込むことだっていっぱいあるけど、それをこう、振り絞って無視するんじゃないんですよ。それはしっかりとキャッチすべきです。It's very important. だからネガティブになっちゃう時だったあります。人間だから当たります。私だってあります。Okay?でも、大切なことは、それと自分の価値をつなげないことだったりとか、don't stay there too long, そこにもずっといないこと、right? We can be there, そういう悲しいお部屋に1日2日いてもいいけど、いつかはまたそこから抜け出さなきゃいけないわけですよね。No matter what, that's what we need to do, right? だからその positive attitude.Attitude is really, it's super, super powerful, right? だからその、なんて言うんだろうな、辛い時にこうフェイクしてでもアリチュードをやるのかって、私はそういうことを言ってるんじゃなくて、やっぱりアリチュードっていうのは、この考えから出てくるものなんですよ。思考から出てくるもの。だから、どうせやったって無理だよねとか、不安のままでね、やってたりとかっていうのは、結局そういうのって相手の方にもすごく伝わってしまいます。Okay? 不安だったら、you gotta practice for a little bit, right? 新しいことやるのは不安なのは当然なんだから、いいんですよ、不安でもいいんだけれども、不安に押しつぶされるんじゃなくって、またこの自分のね、ありたいっていうところの考えると、私はこういうふうな、もうすでにね、ライブをして、もう自分コンフィデント、もう自信を持って、もう本当に自分の思っていることをしっかりと伝えることができるような自分になってるっていうことを想像して、もうそこの自分になっている、もうすでに待たなくていいんですよ。なってるディシジョン、right? You decide, that's who I am now, right? で、そこから出る行動と、いや、いつかはなるけど、今はちょっと無理っていう風な、このショーアップの仕方だと、全然エネルギーレベルっていうのが変わってきます。You can be really, really, really great, but you have to start from somewhere, right? これもすごく有名な、who said it? ちょっと忘れちゃったけども、if you want to be great, then you have to start with something like almost zero, right? そんな風には、有名な人言ってないけど、ちょっと忘れちゃったけど、はっきりと。でも、要するに、みんなゼロのスタートがあるんだから、いいんですよ。It's okay! だから、そこで、どうせやっても無理じゃなくて、アリチュードとしては、I'm on my way! 私は、もっともっと、こう、スピーキングとかも上手くなる。ね、まあ、その道のりに私はいるんだっていう、そういう自分の声のかけ方ですよね。Okay? So, be aware. どんな風に、どんな声が聞こえているかっていうのをしっかりと気にしていないと、もう全てはノイズイルメイト、全てはこれも全てがもうパラダイムですからね、全てがもう潰されてしまう、このパラダイムをこうシフトするには、ここの部分もすごく気にしないと、いつまでたっても
同じ結果が出てしまいます。Okay? Does that make sense to you? Does that help? そう、だからね、例えば、本当に、ストラテジー、またちょっとストラテジーのところに戻るけども、戦略とかっていうのも、もちろん大切だし、it all works. だけど、その中で、okay? So, フォロワーを増やす。Okay? フォロワーを増やすコツ。じゃあそういう戦略をじゃあ使おうとしたときに、ただ単にフォロワーを増やしても意味ないですよね。ただ単に数だけにフォーカスしても意味ないですよね。だからそこで自分はフォロワーを増やす。Why? どうしてまずフォロワーを増やしたいのか。で、じゃあフォロワーを増やすっていうふうに考えたときに、私の中でどんなことを気にしてるのかな。どんなことがアサンプション。どんな自分の中でどんな思い込みとかがあるのかな。今までどんなアクションを取ってたかな。今までフォロワーを増やすことに対してどんなアリティールがあったかな。どんなところにフォーカスしたかな。ただ単に数とライクだけ見てたけど、それってでもね、フォロワーって数、ただ単に数がいても意味がないですよね。So you have to really look at the inside, right? 外側だけやってたらもう空回りするだけです。で、結果的には、あ、なんかせっかくこうやって教わったわけど、私にはダメだった、無理だった、この戦略はダメ。It doesn't work.It's good that it works for someone else. ね。ホーチミンにはワークしたけど、これは私にはワークしなかった。No, no, no, no. 戦略は、it's always gonna work, no matter what. But it's not the strategy. It's the person who's doing the strategy. That's the difference. だから、そういう inner work をやってる人たちが、ね、ホーチミン、How did you do this? What did you do to make this result? ね、こういう結果を出すには何をして今、どういうことをしましたか？どういうふうにして何をやったからこうなったんですか？どんな戦略を使ってこうなったんですか？ Right? I can tell you so many things. But the actual magic, right? だけど本当の、なんていうの、secret、秘密だったり、magic。よくね、SNS でも見られる。成功の秘訣だったり、成功の秘密だったり、成功の魔法。私そういうの使わないけど、そういうこと。っていうのは、ここじゃないんですよ。That's just the outside of it. 本当は、その、やってる人のその being なんですよね。でももちろん誰かに、何やってるんですかって聞かれたら、あ、こういうところに気にしてやりましたようだけども、Who were you being? あなたはどういう思いで、こういうことをやっていますか？どういうことを意図的に考えて集客の方法をやっていますか？ Who are you being? どんな状態で写真を撮ったりとかしているんですか？ There is a difference. There is a massive difference, right? ということで、今日はタイトル、戦略は全て効果がある。Of course. Of course. 100%. すでに効果、全ては効果がある。でも効果が出ない、結果が出ない理由っていうのは、It's not the strategy. それは戦略じゃなくて、そこには答えはなくて、It's the person who's being, 自分の内側のところに答えがあるんだよ。だから、私がいつも言ってるように、ビジネスっていうのはただ単に戦略だけやっても意味がなくて、自分が本当に成長する、自分の本当に true, like a true self, 自分の本当に spirit, souls,heart, whatever, right? 本当にそこにしっかりとコネクトできて自分の声をしっかり聞くことができると自分の行きたい方向だってクリアですよね。だからノイズイルメイトがいろんなノイズを送っていたらいつまで経っても自分の結果っていうのは出てこないわけなんですよ。もう思考から結果っていうのは出てきちゃうわけだから。うん。ということでした。はい。もう本当に刺さります。Oh, thank you so much.You don't have to be great to start, but you have to start to be great. Yeah, exactly. Thank you, thank you. Who said this one? I forget who, but 私もすごく大好きな言葉でした。I am on my way. 当たり前に聞き流してた、来た言葉だけど、今の私に。See, okay. This is such a good point. あのね、どうして、時間持って結局1時間の話。どうして、リピートして聞くのが大切か ?Right?どうして同じ言葉を何回も何回もリピートしなきゃいけないか、ビジネスオーナーとしてね。っていうのはここなんですよ。皆さん人生の中でいろんなジャーニーしてるわけなんですよ。少しずつ前進をしてる人もいれば、massive, right? 大きな一歩をする人もいればなんですけれども、right? で、ミコさんだって自分のね、inner work をずっとやってきてるからこそ、I'm on my way ってこういうふうにね、
今日聞いてたけども、今日になって今のエミコさんのバージョンで、ah, yes, I'm on my way, like that makes sense, right? だから多分またね、このレッスンを、また別のレッスンをまた違う時にね、リピートして聞くと、ah,これ、コーチミこんなところでここ言ってたんだ。あの当時はね、気づかなかったけど、今すっごいよくわかる。Right? もうそういうのなんてもう何度も何度もあります。Zig Ziglar. Yeah, yeah. Okay, thank you. Yes, Zig Ziglar. そうなんですよ。はい。ということでした。だからね、あの戦略とかを学んで、ね、もしもそれがで、こう、効果、結果が何も出なかったら、その、あの、講師さんとかコーチとかは責めなくていい。自分も責めなくていいけれども、うん、コーチさんとかを責めないでください。It's not about them. It's about who we are being. Okay. Alright, well, thank you so much. で、このエピソードは、あの、このライブは、今度は、私のポッドキャストのエピソードでも聞けるので、もしもね、よかったらもう一回リピートして聞くと、あ、これさっき聞き逃してたっていうのがあります。Alright, well, thank you so much and have a wonderful day. Bye!